トゲあるね本当にこれ。湿っててポキポキも言わんない。見るまでもないじゃん。この間作ってるからね。もうシェラカップはせだわ。水出しコーヒーだ。出るかな。あ、出る。薄いかもしれない。お茶に見える。うん、超薄い。